番組がリニューアルしましたイエーイすごいテンション高いんですけど満金でやっちゃいましたよ、めいちゃんいやいやいや、そうですね、まあ、今回リニューアルということで、はい、格下げなんでしょ、めいちゃん何、格下げって何ありがとうございます、今日あのこの前ですね、はい、ビーナスギャラリー別府通店で、はい、ガロのビンゴを行いまして、はい、はい、あのビンゴが揃うと、うん、視聴者の皆さんにプレゼントをすると、うん、はい、で見事ビンゴが成立しましたので、はい、今日は視聴者の方にプレゼントを持っていきまーす。それでは当選者がいらっしゃるところへ行きましょう。こんにちは。あ、もういらっしゃいますよ、ほら当選された方ですね、はい、おめでとうございます。大将、ちなみに好きなメンバーなんていたりするんですか？いや、3人とも好きです。あら、あら、めいちゃん特別です。みんな好きで、あ、みんなライクでめいちゃんラブってことですね。これからもね、ぜひ番組に見てくださいね、はい、リニューアルね、はい、したということで、私たちもね、はい、頑張っていきましょうね、はい、気合い入れて、うん、それではスタート。花の刑事大好きなめいちゃんが再び翔太さん、うずら姫さんを巻き込んで出会い演出出現を目指します。ビーナスガーリー別府通店にやってきております。さあ、ゲストとして、はい、なんと今回から準レギュラーとなりました。うずら姫さんです。準レギュラーという、そうなんですよ、まあ、もう毎月のように翔太さんと会えるね。嬉しい。前ね、うん、ここのビーナスガーリー別府通店で、うん、花の刑事戦で、はい、ストーリーリーチを出そうという企画をやったんですよ、はいはいはい、でその時になかなかね、みんなね、いいの出せなくって。確かに。そうで、しかもね、あのやっぱ花の刑事っていろんな演出いっぱいあるじゃないですか、はいはい、で見せてない演出とかもいっぱいあると思うんですよ。見せれてないやつが、そう、まあ、鉄板もそうですけど、うん、なんか裏ボタンとか、お、裏ボタン、そうそうそう、激アツ演出とか、はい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 、ね、まだ見せれてないと思うので、やっぱり刑事を打たないといけないよね。もういいと思うけど、ちょっと散々散々打ちましたよね、刑事も。だって俺も大丈夫ですよ。みんなできてない。全然できてない、満喫。頑張らせていただきます。お願いします。いいんですか？大丈夫です。じゃあタイトル私考えました、はい、何ですか？せーの、だがそれがいい花の刑事満喫スカイ。さあ、こんな感じで、ね、ちょっと満喫していこうと思って。めいちゃんのせーのと言っても俺ら知らないと思う、そのタイトル。合わせに行けなかったですよ。合わせてよ、こっちに。すいません、まあ頑張ります。はい、じゃあね、はい、いろいろね、演出の方出していきたいと思います。はい、はい、じゃあ真剣いくで。スタートと早速。いきなり X ゾーン入ったよ。出た。一発目で。そうでしょ。いきなり。マジで。やばい、めっちゃ熱いじゃないですか。いきなり X ゾーンってある。マジっすか。一回転目。一回転目よ。私の大分準レギュラーを祝ってくれてるのかしら。それはどうでしょうかね。赤ボタン。はい。あ、ブルッタ。ブルってるブルってる。これ来るんじゃない？隠しボタン来るんじゃない？隠しボタン来るかもしれないですね。隠しボタンはキセルが出ればいい。キセル、そうそう、キセルの時にボタンを押すとなんか確定の演出が出るかもしれないので。赤、赤しま、赤、今日私の目も赤なの。あ、ほんと、まぶた赤い。ちょっとスケも弱くない？メンバーが見たい演出は出ませんでしたが、これで当たるパターンも考えられますからね。いや、これで当たったらすごいんだけど。さあ、カットインはどうでしょうか。低い位置にお待ち様はまたくれるかな。いや、7、いや、でも7、ああ、な、まあ1でも当たればいらっしゃい。あー
からの、からの残念まあでも1回転目から見せましたね、うん、そうそう、早かった早かった。もう私出番ないんじゃないこれからですよ。大丈夫かな。僕なんか回してもないですよ、まだ。そうですよ、そうですよ。そこに持ってかれたからその後もメンバーそれぞれ赤ふすまや赤文字などが到来しますが、やっぱり弱いんですよね。外れてしまいます。やっぱダメだ相性悪いわ。ダメだって、その気持ちダメだよ。メンタルやられてるわ見せ場がない、やばい。ダメだよ、もうちょっとポジティブにいかないと。ポジティブに出したいわ、もう本当に、ね、そう、気持ちが大事だから。悪い流れをね、ちょっとどうにかしたい。きっと今日当たるよ。本当？嘘。嘘かい嘘は余計ですよ。もっとポジティブにお願いします。大丈夫、変わる変わる、色は変わって、せめて赤に変わってくれんかな。わあ、また入った。えっ、フェックスの2回目。おお、なんかざわざわしてるから、そろそろ来るんじゃないですか。でもさ、緑保留なんですよ。あらー、でもまあそのゾーン入ったらちょっと期待できるんじゃないですか、これ。ねえねえ、そうそうそう、ね、これこれこれ2回目渡んじゃないの、これこれこれ怖い顔が、これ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 、もうちょっとなんか、あーよかった、早いような気がしたから。熱いの絡んだらな。よいしょ、赤か。金色が来てほしいですね。なんで赤色なの。いや、もう一回行こう。行かない行かない。キープスマン、キープスマン、赤だったー。赤だったー、だてばかり。嫌われていますが、当たるときは当たるんですよ。伊達でも当たる。いや、伊達でも当たる。伊達でも来い。伊達ちゃん、頑張れ。本当よ、そんなうずらを哀れと思うなのか。1に対して4なの。うわ、伊達、怖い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 伊達がたまにこんにちはと出て、もうそれ以上何にもないですよ、これ。心折れないで、もうちょっとポジティブに笑顔でいけば当たる。ストーリーが見たいのえいちゃん、いい加減にしてよ毎回毎回ね、本当に、ね、今日はでも出すよ。ここでめいちゃんに、あれ、この門金色じゃないの。まさか宣告中に当たってしまうのか。もう一回、来い来い、こっちだよ、こっち、こっち、 OK、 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 頑張れ。これは大チャンス、縄文突破でしょうか。あー、あー、いったー、あー、来た、来た、来た、すげー、ここで、やったー、開いたー、レインボー、レインボー、すごい、レインボー、レインボー、ブルンタル、ブルンタル。あー、私ここで当たったの初めてかも。おー、おめでとうございます。レイちゃん、やったー、やったー、よいしょー、だよ。あ、ほんと超も行くんじゃね。行くかも行くかも。ほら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 、これ行ってちょうだい。金まで、金まで。何か激アツパターンが来るといいですね。そう、これ来た、これ。はいはい、はい、二の門、これもう一丁行こう。発見でしょうか。お、2人いる。さあ、入った、これ。さあ、ここからです。早い。あー、ダメっぽい。これは縄文突破厳しいか。あー、ダメっぽい。
ダメぽよ、門まで行きましたけどダメでした。まさかね、いかんわな。はい、残念。なになに、あ、リンゲージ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 チャンス、リンゲージチャンス、リンゲージチャンス、あー、受けてきたよこれ。大チャンス到来、これは当てないとね。おしまーす。これはもう、よいしょ、ナイス。おー、やるねー、かっこいい、ゲージ、かっこいい。それよりめいちゃん、何かレアな演出をそろそろ出してくださいよ。演出を出してくださいよ。そうですね、演出を。本当ですね、あなた。だがそれがいいね、出したい出したい。ここでうずら姫さんに、あ、赤こぶち、赤赤、頑張れ頑張れ。でも緑なんだよ、またよしよし、いよいよ前予告の赤は熱いんじゃない。はい、これで入ったことあるから。そうですよ、どうせダメかな。もうだいぶチャンス逃してるから、もう半分諦めモードなんで。おっと、これは来たんじゃないですか。あ、聞いてた、聞いてたよ、キン。これ行くんじゃない。これ行ったでしょ。まだ安心はできないけど、あー、もっと続いてほしいな。金枠も1列しか出なかったもんね。もう1列上にお願い、キープスマン、あーかー、ボリューム緑のまんま、しかも雪村、これ歌舞伎ごめん行ってよ、行けないの。どうかしよ、これは当たるの厳しいですかね。お願いします。またチェーサクと、サクッと当たっちゃいな。当たらんのかい。当たらないですね。金枠が出てもダメ。はい、ダメ、はい、ダメ。今日振られてばっかり。もうすぐ、もうすぐですよ、きっと。もうすぐ。おや、めいちゃん、ピンチじゃないですか。めいちゃん、引き戻してくださいよ。頑張れ頑張れ。見せてやれ。お、100体100体。来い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 。あー、おー、いったいったいった。なるほど、めいちゃん引き戻したよ。すごい、イエーイ。これが軽試合やな。やりました、緑で。緑でも当てる女。緑で当てる。よしよしよし。いや、素晴らしい。よかった、引き戻したよ。これですよ、やっぱ刑事愛がな。やっぱもう俺やめて向こうで漫画読んでこようかな。あ、そうだね。当てるためにも刑事の漫画読んだ方がいい。一巻くらいね。そしてめいちゃんに、これは突破するでしょう。早い早い。お、あと一個、あと一個、あと一個ですけど。おー、素敵。やっぱ刑事楽しいね。それはめいちゃんはいいよ、当ててるからね。それはもう一回刑事打ちましょうってなりました。CR 花の刑事愛のやつの、ほら、これ愛の時の筐体が、はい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 、これ泣けるシーン、これ泣けるシーンだよ。こっちはもう泣きたいのよ。
当たってないからずっと。本当にめっちゃ泣けるシーンよ。この人ね今ね死ぬんよ。精一杯のね力をね振り絞ってからね、ね刑事をね、あやばい本当に泣く。刑事をね自分のお兄さんと思ってね、ね立ち上がろうとしないよ。今までのね思い出とかをねいろいろね今思い出しながら、本当感動するシーンですよね。やばいですね、ちょっとそろそろ終わりそう。いや今日キセルファーストイン出したかったんですよね。なかなか。あれ翔太さん大丈夫ですか？もう気が遠のいてます私も。なんか今まで見せれてない。そうよね。ねあれが出るといいんですけどね。このままじゃ刑事のこと嫌いになるよマジで。ダメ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 。本当刑事と相性が良くないみたいですね。私のことは嫌いになっても刑事のことは嫌いにならないで。あれ？でしょセリフ文字金やろ金かな今の 金でしょあれ金かなえ、マジ金あれさっき赤やったけんあーカフスマかでもうわーもう奥村すげーもんおーおいここで来るそろそろショートさんおー、いたいたいた。お、前田刑事リーチじゃないですか。リンケージレバーでバシッと決めちゃってください。あ、これ確定？あ、出るのがね、はいはいはい。あ、そうか、前田刑事リーチだけ。やっぱさっきの金か、セリフ。やっぱ金だと思う。さあ、翔太さんの出番だ。翔太さん当たるかな。ここで当てたらかっこいいよ。本当？うん。じゃあ、かぶいてやるよ。かぶいてください。やったー危ねーやったぜあー、なんだやったーやりまーすありがとうございますやりましたやったそして、めいちゃんに金の予告が来ましたよ。これは大チャンスでしょう。なんだった黄色黄色出たのやばい。出たらしいです。おー、いい子出たけれどもストーリーリーチ。やっと待ちに待ったストーリーリーチが来ましたね。これは当てて感動させてくださいよ。今思えばこの手が俺たちの始まりだった。さあ、待ちに待ったストーリーリーチですからね。ありがとうってなぞられてください。だね、この真田幸村のストーリーなんですけど、まあね、このね、あの真田、まあ一応両方なんですよ。でもね、この女の子が目が見えなくなっちゃって、で、もう真田はこの女の子と好きだけど会うのをもうこれで最後にしようって言って、これもすごくいいシーンなんですよ。で、これでねありがとうって言えば当たりなんですけど、残念、気づかれちゃダメなんだよね。え、聞いたよね。え、聞いてたんでしょ。あれ金出たんだよね。外れた。まあ、金が出てもね、うん、外れるときは外れますよ。まあでもストーリーリーチはね見れました。まあ、よかったよかった。ほんとめっちゃ楽しかったですね。もう花の刑事ほんとに満喫できてすごく楽しかったねえ。死んでね。ちょっと何その顔。何その顔。いや、めいちゃんはいいよ、れんちゃん。本当だよ。当たったじゃないですか。単発だよ、俺のは。全然見せ場作れませんでしたね。でもね、天国の時で当たったから、うん、そこで当たるとこを取ってなかなか見ないですよね、うん、初めて見ましたよ。でしょ、うん、しかも、まあ、私ストーリーリーチも出したし、うんうん、すごい楽しかったんですよ。キセルはキセル。キセルは出なかった。トラガラ、トラガラ、トラガラも
ってなかった。じゃあダメじゃん。なんかあまりじゃない。あなた一人楽しむ企画になってるんじゃないの。それを踏まえるとみんなダメでしたね。これはもう、もうみんなダメ。まあまあまあ。何が出ればいい。え、全部出ればいい。全部、うん、いろんな演出も全部見て、うん、もうないだろうというところまで行きたいな。わかりました、うん、全部ちょっと3年ぐらいかかるわ。大丈夫。まずは原作を読んで、はい、もうちょっと花の刑事愛を、はい、もっとね、はい、増やして、うん、そしたら当たるから。そうですか、はい、メイさんの言う通りです。はい、言うこと聞きます。もうそして今回ですね、リニューアルということで、この番組の最後に、あの新コーナーができたんです。新コーナー、どんなコーナー、どんなコーナー。それは見てからの秘密。そして私出てるの。あ、出てるのね。はいはい、そうなんですよ。めいちゃん全部めいちゃんだもん。はい、すみません。見させていただきます、この後も。お願いします。ぜひ皆さん最後の最後まで見ていただきたいと思います、はい、ということで以上ヴィーナスギャラリー別府通店からでした。バイバイ。何ここ。いやー、なんなのこれ。なんかディレクターにね言われてきたけどな。全然人もいないやん、ディレクターとカメラ。なんで外なんですか。何なのこれは。レジャーシートもあるよ。いや、え、どういうことこれ。え、これ座れっていうことなんだ。座れます。雨降ってるから。あら、なんか、なんかです。髪がなんかです。なになになんかなんか書いてる。ちょっとめいちゃん読んでじゃん。え、私、うん、長読みますね。はい、カチタン TV がプチリニューアル。この4月から福岡佐賀版、長崎版、大分版、山口版、鹿児島版と5番組それぞれの出演者が変わったり変わらなかったり。どっちやねん。どっちこれ。ちょっぴり新しいカチタン TV を楽しんでくださいね。うん、でそうそう、この3人のコーナーもちょっぴり変わって番組の最後に追いやられました。そういうこと。今度から以前のスタジオ、以前のスタジオも追い出されました。ぶっちゃけ経費削減です。おい、経費削減どういうことや。以前のようにおしゃれカフェのようなスタジオに戻してほしければ、うん、画面の上にある番組企画案募集と視聴者参加募集の応募数を増やしましょう。出た。応募数が増えればこの場所からランクアップしていくかもしれませんよって。感想だけでも OK です。皆さんのご応募お待ちしてます。大人がよく使う手口やこれ。こんなことやってなんかあの視聴者の企画とか参加募集を増やそうとしてるんでしょ。いやもうやだわ、やだ。もう寒いしさ、雨降ってる。追い出された。いや待って待って、なんか出てる。ちなみにこのコーナーのタイトルはあと2分ですが、あと残り10秒しかないので全力でアピール。全力でアピール。助けてください。助けてください。